どうもトムです。久々にね、海外から取り寄せましたよ。ジャックスバッティンググローブ、特許を取得している水かきがついているバッティンググローブ買ってみました。やっぱりね、海外からの取り寄せは届くまでの待ち時間もね、たまらんね。開封のね、エッセンスになります。日本だとね、逆にすぐ届いちゃうから、いつも配送業者の皆様ありがとうございます。ちなみにね、もう一個海外から取り寄せしてて、このね、ジャックスと同じタイミングで買ったんですけど、まだ届いておりません。めちゃくちゃじらされております。もうね、届いてからちょっと経っちゃったんですけど、まだね、中身確認すらしてないので開けていきましょう。めちゃくちゃ住所載ってます。見えないようにね。おー、いきます。3、2、1、ほっ、イエーイ、いいね。ということで、ジャックスバッティンググローブです。ふう、せっかくなんでね、もう袋からも出しちゃいましょう。おお、なるほど、これはいいね。ちょっとね、久々にかなりテンション上がりましたね。ちなみに今回はストラップカフリミテッドシリーズのグリーンミントカラー M サイズを購入しました。サイト通りの緑感ですね。まあね、ここら辺の詳細についてはちょっとまた後ほどということでですね、結構派手な色ですね。これサイトで見た通り、他にはね、あんまりないようなカラーリングですよね。ただの緑というよりかは、ちょっとね、明るいというか、アマガエルっぽいですよね。そしてこちらが特許を取得していて、他のバッティンググローブメーカーにはない唯一のポイントですね。思ったより硬いな。なんかね、サイト見る限り、もうちょっとなんか柔らかい感じなんかなと思ったら、結構しっかり硬めですね。ちょっとつけてみます。おほ、いいぞ。おー、カエルっぽいですね。本当に水かきみたい。裏から見るとね、本当にすごい水かきっぽいね。面白い。とりあえずつけ心地的にはかなりいいですね。でね、ここ結構硬いから、こうやるとね、結構あるなっていう感じがありますね。で、補強の感じとしてはここですね。でブルースボルトとか結構ね、ここに補強がついてたりするんですけど、それはね、このウェブのおかげで必要ないって感じですね。これが補強になってるって感じです。他のところはかなり柔らかいですね。手の甲側もこの指の部分がストレッチ効いてて、さらに言うとここのね、手の甲の部分もストレッチ素材なので、かなりね、グッパーグッパーもしやすいです。まあ、ただやっぱこのウェブがあるので、ここのグッパーはかなりしづらいですね。ウェブが邪魔してくれます。今回 M サイズで、普段からも M サイズ。やっぱりね、海外メーカーだと M サイズだったら少し大きめなので、だいたいいつもね、なんか小さめ、1個サイズ下にした方がいいよっていうのがあると思うんですけど、今回に限ってはマジでぴったり。ブルースボルトも M サイズで小指がね、結構余ってたんですけど、ジャックスに関しては小指の余りもないし、かなりぴったり。すっごい付け心地がいいです。ちょっとバット握ってみよう。ああ、面白いなぁ。なるほどね。これちょっと後で打ちたいね。なるほどね。面白い面白い。面白いけど、人によってはちょっと邪魔って思っちゃうかも。ちょっとごめんなさいね。ここを握ったところがこういう感じになるんですよ。ここね、隙間ちょっと空いてるんですけど、やっぱバットって基本的にはこっちついてない方だと、こうやってね、フィットすると思うんですよ、ここが。なんですけど、このウェブのおかげで、ちょっとね、ここのバットと手の部分に隙間が空くんですよ。これが人によってはちょっと違和感があるかもしれない。一応ね、ジャックスの公式サイトで指とバットを近づけるといい効果があるっていうことがあったんで、ここにバットが密着しないことによって、指とね、バットがかなり密着するんですよ。だからここの部分を狙っているのかもしれないですね。いや、バッテとしてはめちゃくちゃ面白い。ウェブのことばっかり言っちゃったんですけど、ウェブ以外の部分に関しては一応高級路線のバッテということで、素材もね、シープスキンで、付け心地としてはブルースボルトに結構似てますね。ここを覗いたらなんですけど、ここを覗いたらもう完全にね、こっちの方は気持ちいい感じで、ブルースボルトの感じにかなり似ています。あとね、指の側面もストレッチ素材ですね。ここら辺見えるかな、ここら辺もストレッチ素材になってますね。ここが、側面が。いや、これはね、非常に面白いバッティングローブですね。
ここからはね、ジャックスについてお話ししていきますが、海外メーカーね、好きな人はね、結構知ってる人もいるんじゃないかなと思いますね。その理由としては、日本のサイトでもちょくちょく売られてるからなんですね。まだね、メジャーリーガーとかはあんまりつけてる人いないんですけど、去年ね、ライオンズにいたペイトン選手、ペイトンさんがこのね、ジャックスつけてたんですよね。ジャックスはバッティンググローブをメインにしてるメーカーさんで、あとアームスリーブと帽子を売ってて、最近ね、グローブも売り始めてました。バッティンググローブの素材は、カブレッタシープスキンスムースレザーといって、サイトにもね、書いてある通り、バッテの素材としてはかなり高級、柔らかくて軽くて丈夫、通気性もあってグリップ力もある。確かにね、実際握ってみてもスプレーねほとんどいらないと思います。このねウェブがあるおかげでさらに滑りにくくなってますね。バッティングローブのラインナップとしては、ストラップカフーリミテッドシリーズ、ストラップカフースタンダードシリーズ、プロカフーリミテッドシリーズとプロカフースタンダードシリーズ、この4つがあります。ストラップカフはこういう感じでね、手首まであるタイプで、プロカフの場合は普通のね、よくある短いタイプのバッティンググローブです。リミテッドシリーズっていうのが結構ねカラフルで、スタンダードシリーズっていうのはどっちかというとね、黒とかグレーとか控えめな色になっています。おそらくね、サイトにそれぞれの違いっていうのは詳しく書いてなかったので、色がカラフルか控えめか、ストラップがついてるかついてないかっていうね、それぐらいの差しかないと思います。値段としてはですね、ストラップカフリミテッドシリーズが$90から$95、ストラップカフスタンダードシリーズがだいたい$75、プロカフリミテッドシリーズが$65、プロカフスタンダードシリーズが$60。サイズはユースサイズもあるので、そちらのねユースサイズだと5ドル通常より安くなっています。今大体の値段を言ったんですけど、色でねちょっと値段が違うっていうのと、なんか知らんけど定価でねほぼ売ってないんですよ今。なぜか全商品ね10ドルぐらい安くなってるので、気になるって方はねぜひサイトを確認してみてください。僕のこのバッティンググローブも10ドル以上は安くなってました。でね、ジャックスの面白いところとしては、さっきも少し話したんですけど、リミテッドシリーズのカラーですね、他のバッティンググローブメーカーにはあんまりないカラーリングですよね。この緑もそうなんですけど、他にね紫があって、ラベンダーパープルといってちょっとね薄い紫だったり、他にね真っピンクとかね真っ黄色とかもあります。結構ね派手派手な感じの色があるので、そこはねやっぱ海外っぽいなって思いますね。そしてなんといっても特許を取得しているこのウェブテクノロジーですね。サイトに書いてあったこととしては、世界最高の衝撃保護技術と書かれていたので、買う前はねどっちかというとバットがフィットする感じなのかなって思ったんですけど、それとは別に手の衝撃を和らげるっていう目的があるみたいです。いわゆるねプロヒッターとかヒットパッチみたいな感じですね。実際ねこうやってバットを握った感じはやっぱりねヒットパッチっぽいなっていうふうには思いました。その他にやっぱねこのウェブの効果としては、バットとのフィット感が大事ということで、このウェブは基本的には、ね、トップハンド側、キャッチャー側の手ですね、トップハンド側につけてるものを選ぶんですけど、しっかりバットを握れてると安定感が増す、だからバットスピードも上がるぜっていうことが書かれています。確かにねバットを握った感じはやっぱりね違和感はあるんですけど、かなりね安定感がありますね。ここのねウェブのフィット感がねすごい、結構硬いけどギュッてやると柔らかいんで、なんか薄い発泡スチロールみたいな、そんな感じの感覚もありますね。ということでちょっとねこのジャックスで打ってきます。これはね面白いね、ウェブがめっちゃ変な感じする。さっきも言ったけど、バットがね普通だったらこうやって密着するはずなんだけど、ウェブでここに隙間が空くからめっちゃ不思議。でもいいかも、こっち何もない状態だとここら辺がね不安定になるじゃないですか、動くんですよやっぱり。でもウェブがあると安定感がすごい、全然ここで動くっていう感じがしないですね。ここすごい、ここの安定感がすごい、こここれね使った人にしか分かんないかもしれない、ここからのバットのブレる感じがない、衝撃保護システムなはずだけどスイングがかなり安定する感じしますね。面白い、実際そこまで衝撃来ないね、やっぱりここで止まる衝撃が、いつも来る衝撃がより来ないですね。このウェブに気を取られがちになるんですけど、普通にねバッティンググローブとしてもかなりいい感じですね。柔らかくて気持ちいい、握りやすいし、すっごい柔らかく感じる。今回リストあり買ったけど、やっぱり、ね、ここら辺ががっちりされる感じもありますね。いい。
はい、ということでね、打ってきたんですけど、いいよこれ。僕ね、ブルースボルトが一番好きなんですけど、つけ心地込みで言ったらもしかするとジャックスの方が好きかもしれない。それぐらいには僕の評価は高いですね。かなりいいです。ちょっと比べさせてください。なんだろうね、多分ね、ブルースボルトの方がちょっと厚みがある感じですかね。ジャックスの方がよりちょっとね、薄めでスタイリッシュな感じ。素材はね、ほとんど一緒で、つけ心地も結構いい感じで一緒なんですけど、なんだろうな、こっちの方がよりグローブ感があるっていうか、分厚め分厚めなね、ちょっと大きめのニュアンス的な感じになっちゃうんだけど、よりグローブっぽいっていうのがブルースボルトで、こっちはねちょっとスタイリッシュな感じでピッチリめの手袋って感じ伝わるかな。こうやって見比べてみても、同じ M サイズだからサイズ感が違うのはもちろんなんだけど、なんとなくやっぱりブルースボルトの方が太いし大きいって感じがありませんか？伝わるかな。これつけてみたら全然違う。ジャックスはピッチリめで、ブルースボルトが少し大きめのグローブって感じ。カタカナのグローブ。こっちは なんつんだうまく言葉が出てこないけど、こっちの方がよりピッチリ感があるっていうか、スタイリッシュな感じ伝われつけ心地的には僕はね、ジャックスの方がちょっと好きかもしれない。ブルースボルトと違い点としてはここですね。ここもストレッチ素材になっているのと、ちょっとねストラップカフだから少し違うんですけど、ここにもストレッチ素材が効いてるんですよね。なんで本当にね、グッパーグッパーもしやすいっていうところが大きな特徴かなと思います。ということでね、かなり良かったです。本当にね、結構いいカラーリングもいっぱいあるので、ぜひ買ってみてください。じゃあここからは買ってみたい人に向けてお話ししていきますが、日本のサイトでも卸してるところね結構あるので、比較的手に入りやすいバッティンググローブなんですが、ジャックスの公式サイトからも国際配送ね対応してるので全然買うことできます。海外サイトなので全部英語なんですけど、スマホやねパソコンの翻訳機能を使ってぜひね見てみてください。一応ジャックスもカブレッタのシープスキンレザーなので高級を謳っているんですよね。なのでブルースボルトのゴールドシリーズほどではないんですけど、ぼちぼち高いですけどね。なんか知らんけど全部安くなってるんで公式サイトでバッテプラスでアームスリーブとか買うのもいいかなっていうふうに思いますね。僕は今回ねこのバッテのみを買って、送料込み込みで全部で、ね、13,000円ぐらいかな、それぐらいしました。相変わらずね円安に顔を引っ張かれちゃってます。でサイトを見たらわかると思うんですけど、もちろんねこのウェブなしのバッティングローブを買うことも全然できます。ちゃんとねウェブなしボタンが用意されているので、ウェブをいらない人はそちらをクリックしてください。おそらくねせっかく買うんだったらウェブありを買うと思うんですけど、先ほども言った通りトップハンド側、上の手ですね、こっちにウェブがあるものを買ってください。間違えてねこのボトムハンド側買わないように気をつけてください。もし右手についていれば右打ち用で、ライトハンデッドスイングって書いてあって、これは右打ちです。でもし左手にこうやってついていれば左打ち用、レフトハンデッドスイングっていう風に書いてあって、それが左打ち用です。ここね間違えるとちょっと痛い目にあっちゃうので気をつけて買ってくださいね。ということでジャックスのバッティンググローブでした。興味がある人はねぜひ概要欄の方から見てみてください。次のね海外バッテ届くのが待ち遠しいですが、また動画作りますのでぜひお楽しみに。ご視聴ありがとうございました。それではさよなら。はい。あ、インク入れます。あ、大丈夫。ありがとうございます。ありがとうございます。って思ったらちょうど来ましたよ。これが次の海外メーカーのバッテです。お楽しみに。